川端です。今日は何？今日は頼みすぎ。今日は頼みすぎに関する曲取っていきたい。全部ずれたみたいな感じなんですか。あなたに全外しした。全外ししちゃって、さっきのさミルクレープとかさみたらしのくだり結構俺的にうまくいったから、もう一回ちょっとたこ焼きで追撃で見ようかなと思ってるんだけど、人狼が頼まなかったの。頼まなかったのか、龍馬が人狼